到着までしばらく時間がかかります。皆さんの様子を見てきてはいかがでしょう。何かに使えそう。小さい船で恐縮ですが、しばしご辛抱を。はあ、この辺り。ええ、僕が住んでいるフォルカのある島も含め。それで目的の島についてだな。はい、もう間もなくです。そのテンペールだってか。活気あふれる鉱山の村です。珍しい鉱石が取れること。あれ、見てください、あの島の風。なんだ、どうしたってんだ。こんなところで突風。ちゃんと重舵を当てて安定させるとはな。一度鉱山から離れた場所に係留します。少々揺れますよ。全員しっかり捕まってろよ。嫌に少ないですね。ローランさん、実は。なるほど、暴風の混乱に乗じてゴブリンが襲撃してきたと。我々は何とか逃げ切れたが、後続の者が到着しないのが気になってな。わかりました、あとはこのベンリア・ローランにお任せください。おお、ありがたい。みんなにも伝えてくるよ。とは言ったものの、避難してきた彼らをここに残していくわけにも。さて、どうしたものか。団長、ゴブリンだ魔物だってんなら、こう。あそこからテンペールへ続く道に出られます。逃げ遅れた方々の保護をよろしく頼みます。よっしゃ、待ってくれ。このみんなをどう。囚われているようだ。だが私たちに任せてくれ。どうか、どうかお願いします。探せるわ。仕掛けるわ。私が一番任せて。増援だ、切り抜くんじゃねえぞ。負けない。
し、これで全部だな。捕まっている人たちを助けましょう。さあ順番に船に乗って。私たち、いいよ、怪我人を頼む。分かった。ありがとう。あんたらさすがだな。これが効く。ありがとうございます。ただ他にも襲われている集落があるかも。よし、もっと奥の方も調べてみようぜ。この異常な風に当てられてゴブリン族も凶暴化しているのか。だとしたら厄介です。獣人は魔物よりも知恵が働きますから。了解した。みんな急ぐぞ。そういえばラカムと私たちが初めて会ったのもこんな風景の島だったな。あの時ラカムさんがいたからリーダーを作ろうってなったんだよね。何かな。気になって仕方なかったんでしょ、団長たちのこといい調子。さすがカタリナさん。私もうかうかしていられないからな。力があってこそだ。素敵ね。頼りにしてるんだから。そうか、はい、捕まえてごらん。私に続いてるよ。ここからだよ。言われなくったって分かってるわよ。獣人が人里を襲うとは基本的にお互い不干渉なはずなんだから。報復されるもんね。人間の方が数が多いから。足がボロボロになってます。水辺での戦闘になるな。みんな足を取られないように気をつけろ。よいしょ。これはなかなか。僕も降りて救助に加勢します。まずはここの悪い子たちを追い払うわ。それまで少し待っていてちょうだい。しかし、いや、そうですね。この場は気空してある皆さんに託します。弓まで使うとは厄介だな。連射はできないはずだ。距離を詰めて一気に叩く。やっ、で真空のバラよ。どこにいてるの。ここだ。追撃する。みんなすごいな。ありがとう。ああ、いつでも力を貸そう。任せたよ。片付けるわ。決まった。どんどん頼もしくなるわね。シンクのバラ。やっ、はっ、それ。これでもう安全だ。拘束されている人たちを解放しよう。いい感じ。で何よりです。さあ皆さん、よし、もう大丈夫だ。
怖かったよ。よく頑張ったわね。私は今猛烈に感動している。回復しすぎたかな。皆さんありがとうございます。それで立て続けに申し訳ないのですが、実は風船親からも煙が上がってまして。分かったぜ。次は風船。光ってる石が出てきたぞ。全部集めてみようぜ。空域特有か、この風が原因か、明らかに光線的だ。島だってのに、このありさまやるせねえな、おい。うん、俺たちにできることで協力しようぜ。やった。何かな。おお、ここからさらに行くぞ。島の皆さんを早く助けなきゃ。気持ちはわかるが、あまり前に出すぎるんじゃないぞ。俺たちの力を見せつけてやろうぜ。これでもっと頑張れるよ。おい、燃えてるぜ。シンクのバラよ。あとはお願いね。エンボス、すごいじゃない。任せてくれ。終わらせる。攻めの使いな。強そうな
ゴブリン。気をつけてください。はあ、ずいぶんといかついのが出てきやがった。あんたとどっちがいかついかな。はあ、俺の方が、しまってるだろうが。見事だな、これくらいお安いご用だわ。どこ見てるの、こいつ。他のゴブリンよりも厄介ね。やっちゃう。シンクのバラを捕まえてごらんなさい。そこだ、なってはしない。咲かせるわ。振って攻めどきかし、攻撃を逃した。一丁上がりっと。よし、富を解放しようぜ。助かったの。もう大丈夫ですよ。避難を急ぎましょう。諦めちゃダメだよ。私、さあもう安全だ。ジョージャン、歩けるわ。ありがとうございます。ありがとうございます。襲われている人たちの救助が完了しました。これも皆さんのおかげです。いいってことよ。引き続き周辺の捜索を。あれは、なんてことだ。まだ逃げ遅れた人たちがいます。そんな、大変です。彼らの元へ向かってください。僕が先導します。あっちだな、急ごうぜ。無事でいてくれ。何やったぜローラン、この場は俺たちに任せてくれ。ありがとうございます。だからです、食ってやるな。俺はてっきり年下だと思ってたんだから。こう見えても意外と好きなんだよ。それは秘密です。このまま押し切るぞ。ここで決める。このままの流れで。助かったよ。どういたしまして。どこを見てるの。やってなさい。やっ、しまった。すごい切らがめてんだ。またいかつい奴が切らがった。なんだよてめえら、三兄弟かなんかか。タダになろうが問題じゃねえぜ。油断は禁物だ。これで決めるよ。手置きを喰らえ。さあ、テンペストブレード。カタリナさん、君に続こう。氷の花と散れるぞ。いよ、私に任せて。みんな、悪い子にはお仕置きよ。あと2体よ。気合い入れろよ。この調子ね。あ、集中しよう。いい調子。ママ行くよ。みんなついてきて。そんな。よる。みんな、油断するなよ。え、咲き誇りましょう。集中、集中。なんとかなったみたいだな。島の皆さん、じゃ無事でしょうか。これはなかなか。いただき。君たちは一体。旅の貴公子だ。依頼を。皆さん、もう大丈夫ですよ。その声はローランさん。よかった、助かった。さあ早くローラン殿の船へ。ちょっと待ってくれ。実は俺たち
そこの遺跡の奥にあるゴブリンどもの砦から逃げてきたんだが、砦にはまだ捕まってる仲間がいるんだ。団長、島の人たちを助けよう。お前ならそう言うと思ったぜ。おい、ベリアの兄ちゃん。ローランです。はい、こちらローラン。オイラたちは砦に捕まってる奴らを助けに行くから、こいつらのことは頼んだぜ。わかりました。皆さんに頼りきりですみません。どうかお気をつけて。それじゃあ急ぎましょう。ゴブリンどもが作った砦ってどこか。こりゃ警戒しながら進もう。皆さん奇遇ですね。祈り場での旅支度もシェロちゃんにお任せです。皆さんお待たせしました。冒険で手に入れたトレジャーとアイテムの交換ができちゃいます。ジーンの強化もできますよ。強化ですね。武器を鍛えますか？準備は万全だ。私がついていこう。子供の声だ。急ぐぞ。ほほう、ここってまさか闘技場？ゴブリンどもがうじゃうじゃと。だが襲ってくる気はねえみてえだな。いかん、君たち早く逃げなさい。こいつにとっちゃ盾も立派な武器ってわけだ。イノシシ野郎の突進が厄介だ。なんか利用できねえか。ローランです。こちらの状況は？ゴブリンがでっけえやつとやり合ってるぜ。急いで向かってます。なんとか持ちこたえてください。本気出してきたってわけね。ええ、気をつけろ。今すぐ距離を取るんだ。しまった。これはどう？危ない。
かせるわ。攻撃の手に振るんだ。今がチャンスね。アマーブレイク。小さい奴らも乱入してきやがった。ずいぶんたくそうな奴だけど、オイラたちの敵じゃねえぜ。終わらせる。いい調子。で、このまま行くよ。みんなついてきて。力が湧いてきた。ここだ。分かったわ。これなら。みんな、いい連携だった。任せてよ。期待してます。頼もしいな。受けたな。任せるわ。ここが私の本領発揮。頑張ってください。決めちゃうわ。団長さん、了解です。行くよ。やー、カタリナさん、君に続こう。アテンション行け。ところでルリアちゃん、この島に吹きつける風はもしかして。はい、間違いありません。テンペールにいる聖少獣の力だと思います。ビンゴってな、こっからが本番ってわけだ。皆さん無事ですか？囚われていた方々は？こちらは問題ない。囚われていたみんなも無事だ。ほら、じっとして。ててて。助かった。はあ、よかった。皆さん、本当にありがとうございます。さてと、じゃ、この嵐を起こした張本人に会いに行くとするか。ラカム君、何を言い出すんです？フォルカを離れる前に言ったはずだぜ。聖少獣の問題は俺らも無関係じゃねえのさ。しかし、この状況で残るなんて正気ですか？でも私たちがここで聖少獣を沈めないと、この島はもっと大変なことになってしまうと思うんです。しかしですね、私たちを信じてください。団長君、わかりました。気空師である君がそこまで言うからにはきっと何か考えがあるんでしょう。ですが、もし危険を感じたら迷わず撤退してくださいね。まだ謝礼もお渡しできてませんので。わかってるってば。心配してくれてありがとう。ではしばしお待ちを。せめて近くまで送らせてください。この荒れ具合、ティアマトを思い出すぜ。そうだな。皆さん、どうかお気をつけて。